皆様こんにちは。ナオミライフのナオミです。今回もご覧いただきましてありがとうございます。今日は2024年7月10日水曜日です。今回私の体に体調に変化がありましたので、それをお伝えするために動画を撮影しています。その前にですね、先週あった2つの出来事をお話ししたいと思います。一つは、抗がん剤の治療中の方とお会いしたことです。先週の月曜日になりますが、横浜にいらしていただいて、治療中の方とお会いすることができました。なんでそうなったかというと、私が最近キャンピングカーのオフ会にいろいろ参加しているのを見て、動画を見てですね、ナオミさんのチャンネルのオフ会はないんですかというふうに声をかけていただきました。私のチャンネルのオフ会っていうのはもう全然考えてもいませんでしたので、もしよかったら個人的にお話ししたいなと思っていますけど、お会いできたらいいですねということでお返事したら、早速、連絡が来て、わざわざ横浜まで来ていただいたわけです。私は経過観察中ですので、もう抗がん剤をやっていないので体調的には安定している方だと思いますが、彼女の場合はまだ抗がん剤治療中ということでしたので、大丈夫なのかなと思っていたんですが、旦那さんもお休みということで一緒に、来るから大丈夫ですよということで、横浜でお会いすることになったわけです。彼女の方のご夫妻と、私と夫4人で、横浜の喫茶店で会うことになりまして、ずっと今までですねコメントいただいて、会話はしていたわけですけれども、実際に会ったら話が止まらなくて、男性陣もですね時々会話に入ってきましたけれども、もうほぼ、私と彼女でずっと話しっぱなしでした。気がついたら6時間話していました。10時にお会いして4時に別れるまでですね、6時間の間彼女と私がもうずっと、抗がん剤あるある、がんあるあるの話で、盛り上がってしまいました。でも本当に、やはり同じ病気、抗がん剤の辛さというのを分かっているので、私もそうだった、こんなことあったよね、あんなことあるよねっていうことを、話していって、あっという間の時間だったわけです。病気のことですので楽しかったという言い方がいいかどうかは分かりませんけれども、正直、お話ししていてとても楽しかったです。そして、とても有意義な時間、幸せな素敵な時間を過ごすことができて、さらに私もパワーをたくさんいただきました。感謝したいですね。本当にありがたいと思っております。そして金曜日の日は今度は、30数年前かなになるんですけれども、私が高校で数学を教えていた時の教え子たちと会うことができました。中にはですね、私の結婚式の時に来た子もいますし、私と夫が海外旅行に行った先に、車で駆けつけてくれた子もいます。それも、車に布団を積んで車中泊をしながらわざわざ、会いに来てくれたりとかしたんですね。そして、自分の車であちこち観光に連れ出してくれた、そういう、教え子もいます。なんで、30数年ぶりの子も確かにいましたけれども、最近まで会ってる子もいたので、とても楽しい時間を過ごすことができました。なかなかですね、30数年ぶりっていうと、顔がどうかな、わかるかなと思ったんですが、全くみんな変わっていなくて、もうあの当時のまま大人にちょっとシワが増えたかなぐらいの、感じだったので、もうすぐに見て名前も分かったし、とっても楽しかったです。で、そうですね、47歳になったのかな、あの子たちは47歳になりましたけれども、中学生や高校生のお子さんを今育てている子もいれば、教師になった子もいて、
本当に人それぞれいろんな経験を積んでるんだなというふうに思いました。で、私が当時ですね、あの子たちを教えていた頃に、フルマラソンとか、あるいは、100キロのウルトラマラソンも走っていた時代でしたので、授業の合間合間に、走って楽しいよ、走ると楽しいよ、こんなだったよ、ウルトラマラソンこんなだったよっていうことを話した記憶があるんですけれども、今回集まったこの中に、先日行われた函館マラソン完走してきたよって言ってメダルを持ってきた子がいたんですね。そのメダルを見た瞬間、いいな、やっぱり走るのっていいな、できれば私も足を治した後一緒に走りたいよって話をして、その子と、手をつないでですね、ゴールしようかっていう約束まで、してしまいまして、ますますこれから、体力をつけて、元気で頑張っていきたいな、いかなきゃなというふうに思った瞬間でもありました。そして映像の中でご覧いただいているように、外国の方と、結婚した子もいます。で、今回参加したエリックはスウェーデン人らしいんですが、エリックとはほとんど会話ができなかったですね。なんで英会話の能力を身につけたいなと思っています。今までも海外に行くことがあった時に何度も、多少はできてもネイティブに話すことってなかなかできなかったので、そういった能力を身につけたいなと思いながら三日坊主だったわけですが、今回はエリックと会ったこと、あるいは、他の子もですね、旦那さんが外国の方でお子さんもやっぱりハーフですからね、向こうの言葉をしゃべるということもありますので、そういった子たちと、子たちの旦那さんや、ご家族と、もう普通にお話ができるようになりたいなというふうに思いましたので、夫と2人で帰ってきてからですね、金曜日帰ってきてから、やっぱり英語が話せた方が、楽しいよねで、絶対に今度こそ、時間もあるんだから頑張らなきゃねということで、三日坊主にならずに今現在も、英会話の勉強をすることが続いています。なんとか、このまま喋れるようになるまで、夫婦で続けていけたらなというふうに思っています。こんな感じですね。本当に楽しかったです。生徒たちの中には私の夫のこともよく分かっている子たちがいますからね、うちにも遊びに来たりとかしているので、そういった面では、夫も、一生懸命これから英語頑張ろうかっていう気にもなっていますし、もう本当に楽しい時間を過ごさせてもらったなというふうに思っています。そして本当に、元気のパワーをあの子たちからもたくさんもらうことができて、ますます前向きに頑張っていきたいと思っているところです。さて、ここからです。私の体調の変化の話をしていきたいと思います。まず一番戻ってほしかった味覚障害が戻りましたということで、今は何を食べても味がよくわかるようになりました。戻った日にちはですね、6月の29、30この2日間で確実に戻ってきました。なので、ちょうど5月7日の日に最後の抗がん剤をやっていますから、2ヶ月弱ですねという形になります。7月に入ってから10日間はもうほとんど今日もですね、食べても全部わかりますので、いろいろなものをチャレンジして食べてみましたけれども、すべて味がわかるようになりました。ですから今までみたいに旅行先で、これどんな味する、これ美味しい、どんな味するっていうことを夫に毎回聞いていたんですけれども、それをしなくても、これからは自分の舌で味を味わって、食べることができるという幸せを感じることができそうです。なんで、これが本当に、とても楽しみなことですね。味気なかったものが味があるっていうことがこんなに素晴らしいことなんだっていうことを体感できました。
なんで味覚が戻ったということが1点。そして足の手足症候群でしびれている部分ですね、左足の土踏まずから先端にかけてが全くしびれ具合がひどくて、感覚がない状態が続いていたんですけれども、ここ最近ですね、そのしびれ具合に変化があって、なんていうんですかね、時々ビリビリ痛くなるんですね。でこれってちょっとうまく表現できるか伝えられるかどうかわからないんですけれども、皆さんが正座をした時に足がしびれますよね。でしびれて、そのしびれている足を触っても感覚がないから、皮膚感覚がなくて鈍い状態、これがしびれの状態なんですけれども、立ち上がって正座から立ち上がって血流が一気に流れていった時に、足先に流れていった時にジンジンするっていうかビリビリするっていうか、そういう感覚って分かりますかね。その感覚が時々出てくるようになりました。ですからもしかしたらこれが良くなっていく方向につながっているのかなというふうに自分では良い方向に考えています。でもそれが常にあるわけじゃなくて、また感覚がない、そういった、時間があって、それで時々ビリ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 電気が走るような痛みがあるということです。で抗がん剤治療が終わっているので、これ以上ひどくなることはないというふうに、病院の先生に言われていましたので、もしかしてこの変化は本当に良い方向なのかなというふうに思っております。手足症候群で、しびれていた方が、それから解放されて痛みがなくなった、しびれがなくなったという方がもしいらして、その時の前の段階で今私が味わっているようなビリビリ感があったよっていうことが、もし分かる方がいらっしゃいましたら教えていただけると嬉しく思います。こんなところです。まだ今現在はしびれていますけどね、こんな感じです。そして、分かりますかね、発毛具合ですけれども、これ眉毛、これ何にも書いてないです。これ自前です。ここまで眉毛がしっかり濃くなってきました。そして、まつげなんですけれども、この左側に 1,2 本長いのがあったんですが、残っていたんですが、それが取れて、今はまんべんなく目の際ですねに、密集して短いんですけれども生えているのは分かりますか。まつげも生えてきました。で生えなくてもいい鼻毛も中に入ってきました。それから、この顔ですね、顔の表面の産毛、これも生えてきました。もう産毛は逆に生えなくてもいいのにな、お手入れするの大変だから生えなくてもいいのになと思いますけれども、こういったものもですね、抗がん剤治療中はつるんつるんでなかったんですね。でもこういった頬の産毛も生えてきました。あとですね、頭髪です。いかがですか。前回の経過観察の時にお見せした頭髪とは随分違っていると思います。いかがでしょう。野球少年のように短く全体的に生えてきています。いかがですか。で後ろの後頭部はですね、寝ている時に潰れてしまうのかもしれないんですけれども、下に垂れているというか、寝ている感じになります。でも上の部分ですね、ここら辺はもう全部突っ立ってる感じですね。こんな感じです。で、触った感じは柔らかいたわしの感じになります。これがですね、見えてるところ、黒いところと白いところ、白髪もいっぱい入ってますので、白っぽいところ、皮膚にしか見えないところはちょっと白髪が生えてると思いますけれども、まだまだそんな何センチにもなっていないので、これが少し伸びてくると寝てくるのかな、どうなんだろうっていうのはちょっとわからないですけれども、今こんな状態です。
経過観察の時の動画からすると、あの頃はこう長い残っている髪の毛が長くこうひょろひょろしてたと思うんですけどね。今はそのひょろひょろした髪の毛まだ残ってはいるんですけれども、この、短い下からの毛がだいぶ出てきているので、その毛によってこう分かりにくくなっているかもしれません。長く残っていた毛も抜け替わっていくのかなとも思いますけれども、今はこんな状態です。いかがでしょうか。ただまだこの状態ですと、このまま外に出るとこの地肌が日に焼けてしまうので、外に出る時には、こういった帽子をかぶるようにしています。いかがですか。だいぶしっかりしてきましたよね。こんなところです。はい。で、あとはですね、今後は、ちょうど来月の20日かな、8月20日に最初の経過観察の3ヶ月クールの、血液検査がありますので、その時にまた、こう私の体調の変化がありましたら、ご紹介したいなというふうに思っています。で、今までのように、抗がん剤治療をしているわけではないので、週に1回とか、2週間に1回とかっていう形で、私の体調の変化を、こういった動画でお話ししていく機会っていうのは、あまりなくなっていくかと思いますが、もしよろしければ、私もこれから5年間の経過観察中は一緒に頑張っているつもりですので、私の他の動画にですね、旅動画でも、何か他の動画を上げることに関してでもですね、そこに、皆さんの今現在戦っている方の、状態を教えていただけたら、私もそれを見て一生懸命私なりに、みんなも頑張っているんだから私も頑張ろうっていう気持ちにもなれますので、コメントをいただけたら、そこに、私の率直な気持ちをお返ししたいと思っております。また今ですね、現在、私が動画の頻度があまり上げてないと、ご心配いただいて、いろいろな動画に、今どうですか、大丈夫ですかっていうことで、コメントいただいている皆様もいらっしゃいます。本当に感謝いたします。ありがとうございます。いつもいつも気にかけていただいて、本当に私は幸せだなと思っております。これからもどうぞよろしくお願いいたします。私も、こうやって抗がん剤治療中の方々と、あるいはがん経験者の方々と、こういう形でつながっていけること、とても嬉しく思っています。私自身もとても励ましていただいて感謝しております。このご縁を、ずっと続けていけたらなと思っておりますので、今後ともどうぞよろしくお願いいたします。今回も最後までご覧いただきましてありがとうございます。また次の動画でお会いできることを楽しみにいたしております。ありがとうございました。